かけてる感覚ありません？ありますね。だいぶ寄ってきてる感覚が。ね。こんなに人のそばでずっと居続けるってことなかったので。いいよ。いるな。お利口さん、すごいね。残ってる。残ってる。お利口さん。お利口さん。連続して触れるようになってきたね。そうですね。こんなチェックシートに書けねえよっていうぐらいすごい物語が。欲しいね。あ、来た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 。すごいね。すごいね。ちょっと軽く次先にその大丈夫な方を書いて、そっち逆の方の手も少し短い時間でやって、それからご飯をご褒美あげるってやってみようか。いてたらでいい、ここに。少し触って、そっからちょっと触って、おー、できたできたできた。欲しいね。さっきでも新しいことが行われたので、ちょっとレベル上がった。あ、来た来た来た。お、すごい。できる？食べた？どうする？うわー、中野さん連れて帰りたいぐらいの感じじゃない？かわいいね。いいよ、いいよ。